ざいます。おはようございます。本日もよろしくお願いします。はい、連日暑い中、今日はですね、涼しいところへということで、こちら、毎年恒例のはい、そうですね、毎年恒例なんですけど、阿弥陀ヶ岳です。阿弥陀ヶ岳、はい、下道で行って、下道で帰ってこようと思ってますので、帰りにちょっと夏いので、またかき氷、白熊を食べたいと思います。はい。去年、森さん確か、へらばってましたっけ？へらばってましたね、暑さで。今年も気をつけながら行きまはい、水分を補給しながら行きましょう。よろしくお願いします。ガソリンない人は今そこで入れてきてもらったらいいと思うんですけど、大丈夫ですか皆さん？大丈夫です。入れてきました。で、かつてのトラブルガードレールを JAF がこれはもういかにもやってくれる。これ2日でかいなってな、3日目までな。
大体1200円と1000円。どうもありがとうございました。今日はどうもありがとうございました。暑い中40度取られましたけど、猛暑の中をね、よく皆さん頑張って走ってくれました。またよろしくお願いします。ありがとうございます。だいぶクールダウンできましたんで。そうですね。はい。ありがとうございました。よろしくお願いします。今晩のご飯はそうめんですね。お疲れ様でした。名古屋の方にもあります。お疲れ様でした。レンタルパーク。お疲れ様でした。お疲れ様でした。会気付けてね。ヒロポンお疲れ。お疲れ様でした。ありがとうございました。お疲れ様でした。またよろしく。どうも。ということで終わりです。MB さんお疲れ様でした。お疲れよろしくお願いします。お疲れ様です。気をつけて帰ってください。どうもはい。